ブンブン、ハロー YouTube、 どうもマサルです。今回はここ数日使っているこのファーウェイの最新スマートフォン P20 Lite の欠点についてご紹介したいと思います。一つ目がこのボディです。ディスプレイの部分だけではなくて背面もガラス製でとても綺麗なデザインをしているんですが、その反面前後ともにツルツルしていて手が滑りやすいというのが欠点の一つです。滑りにくい TPU のケースなどをつける場合は特に問題ありませんが、ケースをつけずにこのまま使いたいという方は滑って落としやすいので注意が必要です。その他この指紋センサー、このように握った際人差し指が届きやすい位置にあって使い勝手は決して悪くないんですが、よく見るとわかると思いますが、この指紋センサーの位置、背面のガラス面よりもかなり下側にあります。ですのでケースを使わずに使うのであれば別にこの深さが気になることはないんですが、ケースをつけてしまった場合指が指紋センサーに届きにくくなりますので、その点は注意が必要です。またパッと見た感じデザインはとてもいいんですが、細かいところを見ると例えばこういった部分など指を当てると出っ張りに引っかかってしまって少しチープな印象を受けます。この辺は3万円程度のスマホですので仕方のないことかもしれませんが、どうしてもファーウェイのスマホは iPhone X などと比べてしまうことが多いので、この辺の処理はもう少しきちんとしてほしかったかなと思います。またこの P20 Lite の欠点の一つとして防水に非対応というところがあります。まだまだ SIM フリースマホは防水に対応してないモデルの方が多いんですが、やはりそろそろ SIM フリーであっても防水に対応してほしいなと思います。外観についての欠点は今ご紹介した通りで、その他中のユーザーインターフェース等についても少し気になる点がありますのでご紹介したいと思います。まずデフォルトのユーザーインターフェースです。このようにホーム画面にインストールしているアプリが全て表示されるようなホーム画面になっています。やはり頻繁に使わないアプリまでホーム画面に全て並んでしまうというのは少し使いづらいので、個人的にはホーム画面に表示するのは必要なアプリだけで、使用頻度の低いアプリならばアプリ一覧画面に収納しておくという使い方の方がおすすめです。ただこのサムスンのスマホの場合、優れているポイントとしてはこのホーム画面のユーザーインターフェースを切り替えることができます。切り替え方としてはまずこちらの設定アプリを開きます。そしてこの中に画面という項目がありますので、そちらをタップします。真ん中あたりにあるホーム画面のスタイル、こちらを標準からドロワーに切り替えます。そうすると 1,2 秒待っているとこのようにホーム画面のユーザーインターフェースが変わります。これまで全てのアプリがこのホーム画面に並んでいたんですが、ドロワータイプに切り替えることによってこの下にドロワーボタンが表示されます。このボタンをタップするとアプリ一覧画面が立ち上がります。ですのでこちらのドロワータイプのホーム画面に切り替えると必要なアプリだけをホーム画面に表示しておくということが可能になります。個人的にはこのドロワータイプの方がおすすめです。その他ユーザーインターフェースについて少し気になった点がこちらです。このノッチ部分、やはり見た目があまり良くないので個人的にはこういったノッチディスプレイのスマホというのはあまり好きではありません。できれば多少上のベゼルが太くなってもいいので、その中にインカメラや通話用のスピーカーを格納してほしいと思っています。ただこれについてもファーウェイのスマホのいいところはこのノッチを隠す機能が搭載されています。隠し方としてはまず設定アプリを立ち上げます。そして画面少し下の方にノッチという項目がありますので、こちらをタップします。このノッチ部分を隠すの方に切り替えると上のノッチを隠すことができます。現在はノッチの左右が白くなっていますが、こちらのモードに切り替えることでこのように黒くなります。こちらが変更前でこちらが変更後です。個人的にノッチがついたスマホはあまり好きではないんですが、こういったノッチを隠す機能があるのであればノッチ付きスマホもありなのかなと思います。そしてもう一つこのディスプレイの表示について気になった点があります。
通常この P20 ライトの場合、角が丸くカットされた形になっているんですが、この部分、アプリを立ち上げた時に少し変形してしまう場合があります。角が変になってしまう原因がこの P20 ライトにあるのか、それともアプリ側にあるのかは分かりませんが、本来はとても綺麗な加工なんですが、アプリによっては変な形に変形してしまうのが残念ではあります。ということで今回はこちら、ファーウェイ P20 ライトの欠点についてご紹介しました。今回は欠点のみに注目してご紹介しましたが、実はこの P20 ライトにはいいところもたくさんあります。この P20 ライトのいいところについてはまた別の動画にてご紹介したいと思います。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。